めそれしゅんちゃです。今日はね、我が家の稚魚が生まれてちょうど10日目ぐらいかな。なのでその稚魚について適当にお話をしていきます。どう、稚魚は可愛い、うん、これの映像がね、いろんな日を撮ってるんだけど、まあ、だんだん日にちが経過していくのね。で、後半に行けば行くほど最近の映像になるんだけどさ、やっぱこうやって見ると大きくなったなって思う。この映像よりさ、今さっきの方がちょっと大きいよね、うん、やっぱり稚魚の成長って早いなって思う、はい、うん、でブラインシュリンプあげると稚魚の体が透明だからね、お腹に入ったブラインシュリンプがオレンジ色になってさ、じゃあ一瞬ねもう色出てきたのかなって思っちゃうだよ、うん、だけど実際ブラインシュリンプ消化するとまた透明に戻るもんでさ、なので食べた量が分かりやすいね、うん、基本さ健康な子は食べるじゃん、たくさん、うん、それは別に稚魚に限らずね。なのでみんながみんなお腹がオレンジ色だとみんな元気に過ごしてるなって思う。でも初挑戦だけど、あれだね、意外と順調だよね、うん、俺全滅するかと思ってたもん、うん、最初はね。そうね、あの、うん、ちょ、うん、今でもちょっと心配だね、うん、まだち、うん、そう、なんでかっていうとさ、去年ヤフオクで稚魚買ってさ、最初めちゃめちゃ苦戦したじゃん。しかも、うん、稚魚って言ってももうブライン卒業してさ、3センチとか4センチとかある子もいたりしてさ、それなりの大きさっていうのは稚魚って言ったらもう金魚の形になってるし色も出てるしっていうのでもう苦戦したから、こんな生まれたての子なんてね、とてもじゃないけどと思ったけど順調だね、うん、多分その環境、うん、すごい生まれてからの環境がずっと、うん、なんだろう、ヤフオクとかってそのちっちゃいうちに送られてきたりとか、うん、あ、輸送のストレスとかダメージね。それでも弱っちゃってそれで死んでちゃうのかなってちょっと思っちゃう、うん、そうだね。だってこの子たちだってさ、例えば今袋詰めしてさ、まあ、24時間はかかんないとしてもさ、例えば夜の6時に発送して、まあ、12時に着くとしてさ、お昼の、まあ、それでも18時間かいて、で新しい環境に行ったらさ、ダメっぽいよね。うん、死んじゃいそう。なんか、うん、いつもなんか生まれてからもいつもなんかいつ死んじゃわないかなってすごい心配。ちっちゃすぎて本当に、うん、本当にちっちゃすぎて、うん、すごい心配なのに普通に考えたら弱って死ぬなって思っちゃう。うん、そんな生まれたての稚魚をなんかそのやっぱね、うん、送ったりとかその。そうだね、うん、すごい負担なんじゃないかなってちょっと思っちゃう、うんうん、まだブライン卒業してない時点でも送る人いるからね、うんうん、中には受精卵を送る人もいるけど、受精卵の方がまだいいかもね、孵化する前の状態の方が。だから生まれてからの方が大事じゃん、うん、まあ、そもそも孵化率が下がるかもしんないけど、そうやって運んじゃうとやっぱ水質とかさ、餌とかね、その辺が大事なのはやっぱ生まれてからだからさ、だからこういう風に本当に卵の状態からずっと同じ環境だといいのかもしれないね、うんうん、やっぱ自家繁殖の強みかもしれないそれは、まあ、あとはこれで少しずつ大きくなってった時に何か変えるわけじゃん、こっちも。例えば今この白い洗面器だけどさ、普通の小さい水槽にするとかね、いろいろ考えるんだけど、その時にヘマしないようにしなきゃね、うん、多分大丈夫だと思うけど結構気使ってるから。なので、まあ、ざっと説明すると、まず水は浄水器でろ過した水を使うから、まあ、水じゃんね、きれいな。で初期の状態からもう武蔵のバクテリアを入れて、
でゾウリムシを入れてたね、その後で。水替えはこれヒーター入れてあるもんでさ、25、6度で自然に蒸発しちゃうもんで、その蒸発した部分を足し水するぐらいで、今日生後10日経ってからやっと初めて普通の水替えをした、うん、中の底面のゴミとかさ、それをスポイトでまず一回きれいに取って、普通に桶で水をすくって4リットルぐらいに変えて、もう4時間ぐらい経つけどさ、みんな元気だもんで水替えも問題なかったっぽいよね。とにかく温度をねすごい慎重に合わせてる。なんでビニール袋に水を入れてこの中に沈めるじゃんね。1時間半ぐらいかけて温度を一緒にさしてね、でその後その袋を開いて入れてるから温度差はないはず、うん、そうやってやってるといいのかもしれない。何が正解かよくわからんもんでね、うん、結構手探りでやっていくつもりだったけど、まあ、できちゃったねでこの産卵床も一応入れたままにしてあるけど、まあ、これは稚魚の家みたいな感じでね、ちょっと休みたい時とか隠れれるようにわざと置いてある。この2つは、うん、これちょっとお腹オレンジっぽいね、多分ブライン食べた後、うん、変わっちゃったけど、ちょっとね見づらいかもしれない。あとねやっぱ稚魚って餓死しやすいからさ、あのね早起きして餌あげてる俺、うん、結構俺起きるのギリギリじゃん基本、あの出勤前ね。だけどちょっと早めに起きて20分ぐらいねブライン上げたり様子見たりして朝ね、で夜も上げて、まあ、1日2回2食上げてる、うん、なんかこのくらいなんか餌をたくさん食べるようになってくると、うん、個体差がどんどん出てくるから、うん、それもなんか、うん、心配しつつも楽しかったりするし、うん、よく食べてる子は大きくなっていくし、うん、なんか本当今もなんかちっちゃい子とか大きい子とか、うん、すごいなんか差があるなって思って、ね、差が出てきたなって思って、うんうん、もともとの素質もあるだろうけどね、うん、そう、それもあるけどやっぱ、うん、食べてる子ってどんどん大きくなってなる気がするから、う、ね、うん、でもねブラインあげたの多分今日が3日目、うん、2日目か3日目か。でもゾウリくんもゾウリムシも食べてたんでしょ。ゾウリムシは、うん、結構ねもう、うん、生後 3,4 日で与えてたね、うんうん、でもやっぱゾウリムシちょっと臭いもんでな、あれブラインはさ無臭だからいいんだよ ね。いやあの匂いはちょっとね、うんうんうん、とりあえずね、うんうん、今は原液であげてる、うん、あの繁殖させずに。で、まあ、自分の中の構想としてはもうちょっとさ暖かくなったりしたらゾウリムシも培養させようかなと思って、結局あのビール酵母がさあれば繁殖できるもんだな、錠剤が。そうなのでまた買ってさゾウリムシを、その時にビール酵母余ってるのを使ってもいいもんで、暖かくなったら外で温めてもいいし自然の光で、うん、まあ、またヒーター足してもいいけどね、まあ、こんな感じでワクワクキングランドでは金魚の映像やトークを毎日配信していますので、よかったらチャンネル登録などよろしくお願いします。もうすぐ800人だね、800人行ったか行かないかぐらい、はい、皆さんどうもありがとうございます。じゃあ引き続き稚魚の成長記録公開していきますので、皆さんも楽しみにしていてください。アドバイスなどよかったら喜びます、もらえたらじゃあまたね、バイバイ。